私のチャンネルへようこそ。今日のビデオでは、トップ5最高ヘアドライヤー歴代を紹介します。以下のコメントセクションでお気軽にご意見を共有してください。あなたの意見は非常に貴重です。美容師さん向けの最軽量ドライヤー、テスコムノービー-イオンヘアドライヤー NB2100。重量わずか 300g で、長時間のサロンワークでも疲れにくい設計です。細身グリップと重心設計で、手の小さい方でも握りやすく、ノズル持ちも使いやすいです。独自のモーターを採用することで、従来機種に比べ風速 125% アップを実現し、サロンワークの効率化を支援します。また、マイナスイオン搭載で静電気を低減し、クールショットスイッチでワンタッチで冷風も切り替えられます。テクスコムヘアドライヤー-イオン折りたたみ大風量軽量ゴルド TD330BN のご紹介です。忙しい朝も便利な大風量タイプで、毎日のドライがスピーディーに。軽量タイプなので毎日使いでも疲れにくく、楽々使えます。吹き出口の2箇所からマイナスイオンを発生させ、風に乗せて放出することで、髪の根元までしっかり行き渡らせます。髪の広がりの一因である静電気を低減し、髪のツヤもアップします。抗菌剤を配合しているので、清潔に使えます。ターボセットクールの3段階切り替えで、髪をセットした後に冷風を当てるとセットが長持ちします。使用、メーカー、テクスコム型番、TD330BN 梱包サイズ、25.8x14.4x9.2cm 色、ゴールドワット数、1200W その他機能、折りたたみ式電源コード式梱包重量、0.54kg 電池使用、EA 電池付属、EA ブランド名、テクスコム商品重量、420g おすすめ度、4.1、5つ星のうち Amazon 売れ筋ランキング、16,617位ビューティー、116位ヘアドライヤー。新感覚ヘアケア、マイナスイオンで髪質改善。摂氏57度の高温で髪へのダメージを最小化ハイパワーモーター採用で高速大風量。時短ドライヤー折りたたみ式でコンパクト。持ち運びに便利加熱防止機能で安全使用。パナソニックのナノイー搭載ヘアドライヤーナノケアはコンパクトでありながらパワフルなドライヤーです。ナノイー機能により髪のうねりを整え、滑らかな指通りと潤いのある地肌をもたらします。風量は 1.3M3 分で軽量のため重さが気になる方にもおすすめです。付属の速乾ノズルを使用することで毛塚をほぐし素早く乾燥させることができます。大風量で快適ドライ、プロテクトイオンで美髪に導くテスコムヘアドライヤー、スピーダム製品の使用製品サイズ、7.7x21.5x18.7cm 重量、620g コードの長さ、1.8M 風量、2.3M3 分風圧、従来機種比 109% 向上ハイパワー、1300W 製品の特徴。大風量で暖かい風で快適ドライコンパクト&軽量設計で疲れにくい独自のプロテクトイオンで大風量ドライヤーの課題を解決し、美髪に導きます髪のツヤめきがアップし、静電気を抑えます冷風&折りたたみ機能を搭載。こんな方におすすめ。大風量で快適にヘアドライしたい方。美髪をキープしたい方。軽量で疲れずにヘアドライしたい方。製品保証。1年間のメーカー保証。